こんにちは、油見長男です。はい、もう暑いです。猛暑ですね。今日はね、何をするかと言いますと、今ね、お昼休みで家帰ってきてます。で、自動車、青空駐車ね、外に止めてある車の、中に乗り込んでおります。エンジンかけておりません。もうね、乗った瞬間からムワッとくる暑さです。今日はね、ほんのちょっとね、車で、車サウナを楽しんでやろうという計画で乗り込んでおります。バカです。こんなことをいい大人は真似しちゃいけません。いや、賢いお子様も真似しちゃいけません。まあ汗かいてね、シャワーザッと浴びてからご飯食べようかなと思っております。まあ車もね、湿気るというか何にもいいことないんですけどね、もう貧乏人のサウナということでね、車を楽しんでおります。で、まあ今日はただそれだけじゃないです。よいしょよいしょ、ちょっと引いてみました。でちょっとね、画角調整しましょうかね。こんなもんかな。どんな風に撮れてるかわからないんですけどね。ちなみにね、今日は僕が買った中華製のね、アクションカメラがいかにダメかということをね、はっきりとお知らせしようと思って、動画を作っております。お前だよ、お前がダメなんだよ。こっちはいいです。ちなみにこっちはね、iPhone8 ね。こっちがね、ビクチャー AC700 ね、4K 撮れるね、アクションカメラということで買ったんですけども、まあこれを選んだ理由の一つは、これ、外部マイク、これ付属の外部マイクなんですけど、これが使えて音が綺麗に拾えるよなんて宣伝文句につられて買いました。まあ、ところがね、もう汗出てきましたね。まあ、ところが、外部マイク云々以前にね、届いた製品がその音をもうほとんど拾わない。例えば同じ内容の動画をね、 iPhone とこのビクチャー両方で撮った際に、 iPhone が10の音量で聞こえたとしたら、ビクチャーはね、もう本当に1とかね、1以下でしか聞こえない。これ音拾ってんのっていうレベルなんですよね。だからパソコンでいくら音量をこうガッと上げる調整してもね、聞くに耐えない音量でしか取れないといったところで、なんじゃこりゃということで、まあクレームね、販売者さんにあげたら、まあ販売者さん自体は、ちゃんとしたところというか、まあね、対応が丁寧で、すぐ違う製品送り直しますということで送ってくれたんですけど、バージョン違いの製品送ってくれたにもかかわらず、それもね、全く一緒。もうチェックしてから送ってほしかったですけどね、本当に音聞こえない。でもまあマイク、外部マイクをつなげて音が入ればいいかなと思ったんです。元ブログをねやるためにヘルメットの中にマイク仕込みますから。でもね、マイクを使っても音が小さいというか、マイク聞いてるのこれっていうレベルだったんですよ。あなたですよ、あなた。だからもうこれも変わりませんと、もう一度クレームあげましたら、もう一回送ってくれました。で、送ってくれたのが同じ AC700 なんですが、令和最新バージョンね、令和の最新バージョンということで送っていただいたモデルが、また新しいねバージョンできましたけど、それで現在、iPhone と同時に撮影しています。で、どんな違いが出るかなという動画を作って自分で納得しようというところです。多分ね、多分ですけど、もう汗がいっぱい出てきちゃった。あんま入ってないと思います。で、これ使えばどうなのって話なんですけど、元ブログでね、何回か撮影使いましたけど、もうここにマイクがあって、ヘルメットかぶって囲われてる状態でわーっと大きめな声出せばギリギリまあ使えるかなという、普通に撮れてる感はするんですけど、もうこの辺につけて普通に喋ったらね、全く拾わないです。使い物ならんすね。で、僕もね、中華カムのこと、アクションカメラについてはその詳しくは知らなくて、最近ね、いろんな先人の方、アクションカメラとかをメインにやってらっしゃる YouTuber さん、本当ありがたい、先人、先輩を見つけましてね、いろいろ今片っ端から拝見しているところなんですけども、やっぱりね、基本、中華カムについて言えばね、
もう疑ってかかった方がいいです。うん、全部疑ってかかった方がいい。特に、5000円以下とかね、1万円以下の製品はもう本当にね、1万円以下の製品はもう騙しが多い。うん、あ、なんか車内の温度が上がりすぎて、iPhone の画面が暗くなってきましたね。大丈夫ですかね。まあそれで、なんて言うんだろう、本当にね、信用ならないですね。例えば同じ製品なんですけども、販売者さんによっては、例えば光学4倍ズームなんて書いてるところもあったりするんですよ。光学ズームなんかないですよ。うん、もうそれだけでも怪しいっていうあるんですけども、本当にね、もう外部マイク云々以前に音拾わないよっていうね、綺麗に音拾います、ノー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 ですしね。あとなんだろう、 4K じゃないのに 4K って歌ってる製品もあるみたいですし、画角がね、170度撮れますよっていうのも実際そのね、諸先輩テストされてるの見たら、もうとてもとてもとてもそこまでないよっていう状況もありますし、うん、本当に1から10までスペック信じちゃダメだなということは強く知らされました。でもやっぱりね、お金ないですし、中華カムに頼らないといけないところもあるんで、もう1台ね、ちゃんと外部マイク使えば音を拾える、カメラをね、今考えてるとこなんです。諸先輩の皆様、今後もよろしくお願いいたします。今んとこね、ちょっと考えてるのはね、ムソンさんの MAX1 ですかね。あれが値段と性能のバランス良さげだなと思ってるんですけどもね。まあ本当ならね、GoPro なんかをポーンと頑張って4万5万出して買っちゃえばね、その後何の不満も、問題もなく使えるんでしょうけど、やっぱり貧乏なんでね、無理です。カメラに4万円5万円ね。まあそれや、僕の中ではそれをやっていいなと思えるのは、多分、登録ね、チャンネル登録してくださってる方が1万人とかね、まあ万単位でいる人かなって。僕のレベルじゃまだまだもう iPhone で十分ですっていうことでね、うん、ただ iPhone だと元ブログなかなか難しいんで、はい。でちなみに今この AC700 ね、ハウジング入れてます。ただし後ろのパネルは防水ではない、穴開いてるタイプで、なおかつハウジングしてる状態でね、給電もしくはこのイヤホンマイクつけれるように横をね、穴ぼこ開けました、ボコンと。だから集音に関してはね、裸でいる状態とそんなに大きくは変わらないと思うんですけどね。うん、暑い、あー暑い、あー、はー、これ外出たらね、もうすでにね、今お昼12時回ったぐらいなんですけど、もう32度ぐらいあるはずなんですけど、多分出た瞬間に、あー涼しいと思いますよ、あまりにも今暑いから。これ今度はね、AC700 ビクチャーさんの方にね、外部マイクをつけて音を拾うかどうかやってみたいと思います。はい、熱っ。これが問題のね、 AC700 なんですけど、ほら見てください、穴開けました、ハウジングに。これによってね、ハウジングつけた状態でも、イヤホンさせるということで、ね、いけるかな。あれ固まってるね、固まっちゃってますね。 iPhone 大丈夫か、あれあれ、なんか固まってます、加熱しすぎたかな。あー、うん、まあちょっと一回ね、電源落としてリセットしましょうね。はい、 iPhone がとうとうね、熱でギブアップしました。高温注意ね、熱下がるまで待てということなんで、ちょっと待ちたいと思います。かなり大きな声で喋ってますが、入ってますか。はい、すいません、 iPhone 先生がね、まあ加熱による、ダウンでギブアップでちょっと復帰できそうにないんで、この暑い蒸し風呂の車の中なんで、ちょっともう復帰しそうにないんで、もうね、 AC700 だけでテストします。マイク挿してます、マイクこれで喋りますね。本来ならね、このぐらいの距離でもしっかり拾ってなきゃダメなんですよ。もうこうつけますからね。聞こえますか？聞こえますか？声の大きさ、さっきと同じぐらいなんですよ。
先ほど iPhone のね、取れてた音量を想像して聞いてみてください。口に近づけます。元ブログの時はこの辺にあります。聞こえますか、聞こえますか。まああの時はねシールドかけてますから反射もあってねすごい拾うと思うんですよ。もしもーし、もしもーし、これぐらいなら聞こえますか。もうね実際問題こんな近くで撮影することないですからね、これで、拾っててもあんま意味がないんですけども、まあ最低やっぱこれぐらいでね綺麗に拾わないと話にならないですよね、うん、まあね間違って撮れてはいいなと期待してるんですけども、過去、何回かねこれで撮影した記録からいくとあんま期待できないなといったところです。はい、はい、こんにちは、油見長男です。そんなこんなで、このような結果になりました。まあ結果から先に言いますと、正直ね思ってたよりは音が取れてました。特にあのマイク装着する前のねカメラ単体で、録音してた時はまあもっと悪いと思ったんですけど、思ってれば取れてるかなという感じですね。ただかなり音低いです。 iPhone が大きく聞こえましたけども、それは比較していたからであって、まあ、iPhone でもねあれ BGM 入れたりなんかしてたりしたら声聞こえないよって言われることたまにありますんで、まあ締め切った車の中だから iPhone でもあれぐらい大きく聞こえたというところです。なのに同じ条件でやっぱあの音量だとちょっと不満が残りますよね、うん、で、一番不満なのはやっぱマイクですね。もう結果見ていただいたらもう一目瞭然なんですけど、ここもう口の前で持ってきて喋ったらはっきり聞こえますけども、もうわずかここへ持ってくるだけでもうほとんど拾わないってね、あれじゃピンマイクの意味ないですよね。まあ元ブログはまあここにねヘルメットの中にマイク仕込むからまあなんとか撮れそうですけども、一般的な使い方でマイクは使用できそうにないなという残念な結果になりました。まああれがね、ビクチャーさんの AC700 令和最新バージョンということで、ぜひともね次もしあのバージョンアップするんであればね、音がはっきり取れるようにちょっと改良していただければなと思います。まあ値段がね6000円とか7000円とかそれぐらいなんであんまり贅沢言えないのかもしれないですけど、やっぱりね、音取れないとちょっとね、使い物にならんっていうのと、映像がねそこそこ綺麗に撮れるんでねもったいないと思うんですよね。まあそんなこんなで、通常のね動画撮影は今まで通り iPhone でするか、はたまた、仙台のね、エイプマン A80 あれでやろうかなと思いました。エイプマンの方はねあの外部マイク端子なくてそのまま撮るしかないんですけど、意外と音声ちゃんと撮れるんですよ、うん、古いタイプでね。エイプマンの80もその A80 ももう今多分名前はこそ同じでも多分中身はねバージョンアップされていってると思うんでね、さらに性能良くなってると思いますが、古い A80 でもそこそこいけるんです。まあそんなこんなで今回の、車でサウナ、カメラテストの結果となりました。チャンネル登録していただけるととても嬉しいです。それではまた次回、油見長男でした。